焚き火の明かりとキャンドルの明かり、それとオイルランタン。焚き火の煙がねだいぶ充満してますけど、この焚き火台ねすごくよく燃えます。よく燃えるというか、もうすぐみんな大体すぐに置き火になっちゃうんですよね。すぐに置き火になってしまうので、結構、薪をね結構使うかも。でも本当によく燃えてくれる焚き火台なのでいいですね。僕一人なのかと思ったら多分誰かいるんですよね、きっと。遠くの方で話し声が聞こえるんで、先ほどもね男の人の声が聞こえてきて、と思って後ろ振り返って誰も真っ暗なんで見えなかったんですけど、少ししたらやっぱり男の人が後ろを散歩で歩ってましたね。多分公園の方に誰かいるんだと思いますけどね。こうやってね焚き火がしたかったんですよね。やっぱりねキャンプに来たら夏でも焚き火ですよ。確かに焚き火臭くなったりしますけど、やっぱり焚き火はねやりたいですよね。先ほどは綺麗に月が見えたんですけどね、今隠れちゃいました。
こうやってね、デイツのオイルランタンがもう完全に許されてますね。この先の方で、この先の方に川があるんですけど、かすかにね、川の流れてくる音が、せせらぎの音が聞こえてくるんですけど、こうやって焚き火をしてる時間が一番楽しいですね。よく燃えてきましたね。よく燃えてますね。せっかくなんでコーヒーでも入れて飲みますか。これをやるからね、透けて真っ黒けになっちゃうんですけどね。でもね、キャンプに来たらやっぱこれやりますよね、みんなね。さあ、お湯が沸くまでのんびり待ちましょう。
さあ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 、そろそろお湯も沸いたんじゃないですかね。このね、この LED ライトめちゃくちゃちっちゃいんですよ。光っちゃって見えづらいんで、これめちゃくちゃ小さいんですけどね、めちゃくちゃ明るいです。キャンプにはこれぐらいの、これカラビナになってるんで、カラビナになっているので、これがね、ここはマグネットになってます。後ろのところ、ここはマグネットになってるんで、こうやってねくっつけられるんで、キャンプはこれあれば結構十分です。これもAmazon で売ってます。これはおすすめですね。立てることもできますしね。後ろのところをやれば、後ろのところを開けていればね、こう立てることもできますしね。立てることもできますし。お湯も湯気が出てきたんで沸いたみたいですね。じゃあコーヒーいただきます。じゃあコーヒーいただきます。